おはようございます。それでは声と心を合わせて賛美いたしましょう。賛美する曲は心に感謝を持ちながらです。お立ちになれる方はお立ちになってください。心に感謝を持ちながら主の庭に入ろう。新しい日は主が作られた、共に喜び歌。もう一度歌います。心に感謝を持ちながら主の庭に入ろう。新しい日は主が作られた、共に喜び歌を賛美しよう。賛美しよう、感謝しよう、共に喜び歌おう。賛美しよう、感謝しよう、共に喜び歌おう。賛美しよう。賛美しよう、感謝しよう、共に喜び歌おう。賛美しよう、感謝しよう、共に喜び。もう一度歌います。心に感謝を持ちながら主の庭に入ろう。新しい日が主が作られた、共に喜び歌おう。賛美。賛美しよう、感謝しよう、共に喜び歌おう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 。ハレルヤ。ハレルヤ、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 どうぞお座りください。招きの言葉。主を褒めたたえよ、我が魂よ、主を褒めたたえよ。私は生ける限りは主を褒めたたえ、ながらえる間は我が神を褒め歌う。アーメン。それでは続きましてお祈りをいたしましょう。愛する天の父なる神様、あなたの御名を褒めたたえて賛美をいたします。神様、あなたが作られた今日というこの日を心より感謝をいたします。御旨によって
この朝私たちを生かし、今あなたの身元に集うことのできます恵みをありがとうございます。どうか今あなたの御臨在をこの場に大きく表してください。一人一人に触れてください。どうか私たちをあなたの霊で満たし、喜びで満ちあふれさせてください。またどうかあなたの御心を知らしめ、私たちが福音の真理に従って御霊によって日々歩むことができますように、どうか道を示してください。この朝も白岩先生を通してあなたの御言葉を聞くことができます、この幸いをありがとうございます。どうか先生を豊かに祝福し、あなたの御言葉を大胆に語り尽くすことができますように、どうか先生と共にいて励ましてください。また私たちの耳を開き、心を整えて御言葉を素直に受け入れて実行していくことができますように、助け導いてください。どうか私たちがキリストによって与えられたその愛によって信仰を持って互いに仕え合い、互いに重荷を担い合う真の主にある共同体となることができますように、恵みを降り注いでください。どうか今日この教会に関わる一人一人があなたの豊かな愛に触れ、慰めと平安を得ることができますように、この合同教会を用い、また私たち一人一人を用いてください。この礼拝の一切すべてを御手にお委ねいたします。感謝をして、この朝あなたがされようとしている御業に期待をしつつ、恵み深い主イエスキリストの御名を通して御前にお祈りをいたします。アーメン。それでは聖歌570番、雨を降り注ぎをご一緒に賛美いたしましょう。雨を降り注ぎ恵みたもと、神は愛をもて近いたまえり、夕立のごと雨つ恵みを、イエスよ今ここに注ぎたまえ、雨を降り注ぎ
一人一人にくしき長わざを見させたまえよ。夕立ちのごと甘つめぐみをイエスよ今ここに注いたまえよ。それではお立ちのままで主の祈りを共にお祈りいたしましょう。主の祈り。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。どうぞお座りください。続きまして聖書の御言葉をお開きしたいと思います。今朝の聖書の箇所はコロサイ人への手紙第1章26節から29節までになります。コロサイ人への手紙第1章26節から29節まで、口語訳聖書では新約聖書の315ページの上の段の一番最後になるかと思います。それではお読みいたします。その言葉の奥義は世々にわたってこの世から隠されていたが、今や神の生徒たちに明らかにされたのである。神は彼らに異邦人の浮くべきこの奥義がいかに栄光に富んだものであるかを知らせようとされたのである。この奥義はあなた方のうちにいますキリストであり栄光の望みである。私たちはこのキリストを述べ伝え、知恵を尽くしてすべての人を訓戒し、またすべての人を教えている。それは彼らがキリストにあって全きものとして立つようになるためである。私はこのために私のうちに力強く働いておられる方の力によって苦闘しながら努力しているのである。以上です。それでは聖歌604番、望みも消えゆくまでにをご一緒に賛美いたしましょう。お立ちになれる方はどうぞお立ちください。十字架を見
皆生きれず沈む時、数えてみよ主の恵み。つぶやきなどいかであらん、数えよ主の恵み、数えよ主の恵み、数えよ一つずつ、数えてみよ主の恵み。世の楽しみと道しき、長心を誘うとき、数えてみよ主の恵み。甘つくにの幸によわん、数えよ主の恵み、数えよ主の恵み、数えよ一つずつ、数えてみよ主の恵み。着席ください。お祈りをいたします。願わくは主があなたを祝福し、あなたを守られるように。願わくは主が御顔をもってあなたを照らし、あなたを恵まれるように。願わくは主が御顔をあなたに向け、あなたに平安を賜るように。御在天の父なる神様、今朝も敬愛する兄弟姉妹方とともに、この感謝祭の週、聖日、この麗しい街道におきまして、またズームにおきまして、ともに心を合わせ、礼と誠をもってあなたを礼拝することのできる恵みを、心から皆をあがめて感謝をいたします。神様、あなたは素晴らしい実りを私たちに与えてくださっておられますが、本当に心からへりくだり感謝を申し上げます。神様、いよいよ恵みをお与えくださり、与えられているものを正しくあなたの栄光のために用いていくことができますように、どうぞ導き助けてください。神様、また今日はルアーミーティングでございますが、ランチョンが持たれます。このお食事とまたエンターテインメント音楽のおとき、どうぞ豊かに祝福して、私たちにまた新しいまた恵みを与えていただくことができるときとしてくださいますように、交わりをご祝福ください。神様、また山田みのりさんが今日お誕生日を迎えになられます。どうぞあなたの豊かな祝福恵み、守り導きがいよいよ豊かに姉妹とともにあられますように、あなたのご臨在をもって守り助け、また導き差し上げてください。感謝いたします。どうぞご家族全体にまたあなたの豊かな恵みが増し加えられますことを感謝いたします。神様、また並木美幸姉妹が今日から日本に赴かれまして、日本に1週間弱ご滞在なさいますが、どうぞいずれといるをまた滞在のそのひとときをお守りくださいますようにお願いをいたします。また大野智子姉妹の体調、いよいよあなたが守り助け、また気足を与えていって差し上げてくださいますように。神様、これからの礼拝の後半のひとときを感謝いたします。御言葉を待ち望みつつ、皆をあがめつつ、尊き主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。 Happy Thanksgiving.
感謝祭おめでとうございます。まあ、今週はいろいろお出かけになる方もおられるかもしれませんが、またご家族でですね、感謝の時をお持ちになられる、良い時をお持ちになられる方々もおられると思いますですね。まあ、ぜひこの一週が良き時となられますように、またお祈り申し上げております。また教会におきましても、今日のですね、午後12時15分から社交室におきまして、お食事とエンターテインメントの時ですね、音楽の時が持たれます。プログラムが着々とデシカ委員会の方々によって準備されて、ね、備えられておりますが、本当にこの時ですね、ぜひ誘い合わせてお集いいただくと幸いであると思いますね。祝福の時であると思います。また今日礼拝の時、また心いっぱい神様に感謝を捧げて礼拝を守らせていただきたいと思いますが、先ほど一人一人に感謝祭の特別献金の封筒がですね、配られたことではないかと思いますが、まあ、もし志のある方はまた神様に感謝のね、備え物を持って感謝を捧げることも幸いであると思います。まあ、人生の奥義ということでですね、先週から学んでおりますが、来週からはアドベントのシーズンになりますけれども、今日もう一度ですね、人生の奥義、特に神様の栄光ということをですね、ご一緒に学びたいと思うんですね。神様の栄光、今お読みいただきました箇所でも、特にですね、27節の後半のところでこのように言われておりました。この奥義がいかに栄光に富んだものであるかを知らせようとされたのである。この奥義はあなた方のうちにいますキリストであり、栄光の望みであると、そのように言われていることでございます。私たちのうちにおられるキリスト、栄光の望み、この奥義がなんと栄光に富んだものであるかということをね、もう一度覚えたいと思うのでありますね。神様の栄光というのは何でしょうか。神様の栄光というのは、まあ一言で言えば神様ご自身ですね。神様の、私たちの思いを超えた素晴らしさ、神様の完全さ、まあ、人間はみんな不完全でありますけれども、残念ながら。しかし、神様は完全なお方ですね。もう私たちの思いを超えた完全なお方、また思いを超えた大きなお方、ね、思いを超えた知恵深いお方ですね。本当にまた力あるお方、ね、愛のお方、恵み深いお方、慈しみ深いお方。まあ、神様のご臨在、もう神様の素晴らしさ、神様のもう本当にその私たちの思いを超えた全てのことですね、それが神様の栄光である。まあ一言で言えば神様ご自身と言えると思います。私たちはですね、この神様の栄光を教えられ、また栄光のために生きるものとされているということをね、覚えさせていただきましょう。実はですね、神様の栄光というのはもう私たちの周りに豊かに表されているんですね。まず被造物、作られたものによって神様の栄光は豊かに表されております。まあ、もちろん不完全な形ではありますけれどもね、アダム・エヴァが罪に落ちて以来不完全になりましたが、しかし本当にですね、この日没の夕焼けのですね、美しさ、あるいは日の出の美しさ、これ素晴らしいですよね。完全でなくても本当に素晴らしい、ね、光景を私たちは目の当たりにすることができます。また本当に自然、全てが素晴らしい。もう天は神の栄光を表し、大空はその御手の技を示す、詩編の19編1節にも出ておりますね。もう天もね、神の栄光を表しております。作られたものが皆神の栄光を表しているということが言えますね。ですから、
初めにありましたエデンの園、ね、アダムとエバが生活しておりました。そこも神様の栄光に満ちておりましたね。神様の栄光が表されておりました。創世記の2章をご覧になるとそのことが出てまいります。また、時が経ちまして、アブラハムの子孫イスラエルの人々が、まあ、エジプトにいた時がございましたね。途中から奴隷とされてしまいましたけれども、しかしそこを脱出することができました。出エジプトと言われますね。皆さん10回という映画でもご覧になったことがあると思いますけれども、まあ、そのようなですね、脱出の直前に神様は唐の災害をこのエジプトに下しなさったんですね。そしてパロの王様はじめ、もうエジプトの人たちはどうぞイスラエルの人たち出て行ってくださいというふうになりました。まあそのような唐の災害、そこにもですね、神様の栄光が表されているのでありますね。また、途中で王様はですね、パロはもう思いを変えましてイスラエルの民を追いかけていきました。もうイスラエルの民はようやく足の海、航海の前にたどり着いたんですけれどもね、前は海、後ろからはエジプト軍が追いかけてくるというそのような状況の中でですね、神様は、ね、その足の海を二つに分けなさって、なんとイスラエルの民は乾いた地を行くようにしてその航海をですね、渡ることができたんですね。もう追いかけていこうとしましたエジプトの軍隊はもうみんなその後で海に飲み込まれてしまいまして、全滅してしまいました。そこにも神様の栄光がね、表されておりますですね。まあ、モーセ個人にも神様は栄光を表してくださいました。まあ、友と友が語るようにして神様はモーセに現れたということが記されておりますが、モーセが神様とお交わりを持った後にモーセの顔が輝いていたというんですね。まあ、しかしそれは一時的な輝きでありまして、だんだん消えていったんですけれども、そのことが第二コリントの3章に出てまいりますが、まあ、そのためにモーセが覆いをかけていたわけでありますが、まあ、モーセはですね、神様とのお交わりを持ちながら神様の栄光をですね、また個人的にも示されていたことであります。まあ、さらに荒野で旅をしていた時作られました、建てられました幕屋ですね、あるいはエルサレムに来てから、この建てられました神殿、まあ、そういったところにもですね、神様の栄光が表されたんですね。雲が満ち、ね、もう神様の御臨在が満ち、神様の栄光が表されました。ある時には火が天から下ってきて神様の栄光が表されました。まあ、そのようにしながらですね、旧約時代にも神様の栄光が豊かにこの表されていたわけでありますけれども、また400年間の沈黙を、ね、超えましてイエス・キリストが現れなさった時、まあ、何よりもイエス・キリストが一番神様の栄光を表してくださったのでありますね。イエス・キリストは神様ご自身であります。ですからヨハネはですね、そのヨハネによる福音書の1章14節というところを見ますと、その父の独り子としての栄光を見たということが言われておりますね。恵みと誠とに満ちておられたということをヨハネは記しておりますが、まあ、イエス・キリストがその父の独り子としての栄光をまた表してくださいました。ある時は変貌山と言われますけれども、山の上に行かれました時にね、そこでこの御衣がですね、もう本当に白く輝き出したんですね。そしてお顔がもう太陽のように輝き始めなさいました。その時にはペテロ、ヤコブ、ヨハネがおりましたけれども、そのイエス・キリストのですね、独り子としての栄光、それを目の当たりにすることができたわけであります。また
私たち教会においてね、神様は栄光を表してくださるんですね。栄光を表してくださっておられます。パウロはエペソ人への手紙3章の最後21節というところで、教会によりキリストイエスによって栄光がよよ限りなく神にあるようにと、そのように祈っていますね。教会、私たちの中で私たちと共に神様は栄光を表してくださいます。そしてまた天において神様は完全に栄光を表しておられますね。まあ、神様このやがて来る永遠の御国においてもですね、完全に栄光を表してくださるお方であります。神の栄光が都を明るくし、子羊が都の明かりだからであると、まあ、黙示録の21章には出てまいりますね。神様の栄光がもう輝き満ちている場所、完全に表されている場所、それが私たちがこれから行く永遠の御国であることであります。まあ、そのように私たちは神の栄光がこの地上においてもですね、表される、そのことを教えられることでありますけれども、そのような歴史をまた振り返ってみる、またこれからのことも見ることができるわけでありますが、またですね、実は私たち一人一人のうちにですね、神様の栄光が与えられているんですね。神様の栄光がお一人一人のうちにあります。それがこのテキストの中でパウロが言っていることです。あなた方のうちにいますキリストであり、栄光の望みであると、パウロが言っているのでありますね。私たちのうちに、お一人一人のうちに栄光のイエス・キリストがいてくださる。ですから私たちはもうこの地上においてですね、永遠の御国に行く前から栄光に預かっているということが言えるわけですね。この栄光がいかに富んだものであるかね、あふれたものであるか、そのことをいよいよ知らしめていただきたいと思うことでありますね。私たちはこの栄光のキリスト、やがていらっしゃいます、王の主の主なるイエス・キリストですね。今聖霊様によって私たちの内側に、一人一人の内側にいてくださいますが、まあ、そのようなものとされている私たちは、じゃあどのようにこの地上で歩んでいったらいいのか、そのことを今日覚えさせていただきたいと思うことでございますが、まあですね、まず第一、まあ先週も見ましたけれどもですね、やはり愛のうちに生きるということですね。一番大切な戒め、神を愛し人を愛するということを実践していきたいと願うことであります。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くして、主なるあなたの神を愛せよ。神様がそのようにおっしゃってますね。神様を愛してまいりましょう。そして私たちは人に仕えることによってまた神様に仕えることができる、人を愛することによって神を愛していくことができる。まあ、神を愛していると言いながら、兄弟を憎む者は偽り者であると、まあ、ヨハネは第一の手紙4章で言っておりますが、私たちは神を愛し、またそれゆえに神様をお作りになったお互いをですね、愛していく。イエス・キリストも、私があなた方を愛したように互いに愛し合いなさい、これが新しい戒めである、私が愛したように互いに愛し合いなさい、そのように繰り返しおっしゃいました。まあ、ぜひ、自分自身のようにあなたの隣人を愛せよというその言葉もありますが、神を愛しまた人を愛していく、そのことをさせていただきましょう。まあ、神様を愛するということは一言で言えばですね、神様にもう自分自身をお任せしてしまうということですね。神様に自分をお任せしてしまいましょう。もう神様に委ねましょう。神様が全てを導いてくださいます、守ってくださいます、また必要を備えてくださいます。そういう愛のお方、力強いお方、全能のお方、全知のお方、神様に全てを委ねして歩んでいきたいことでありますね。まあ、神様の栄光のために生きるというのはまずそういうことでありますが、
またですね、神様の御言葉にいつも従っていく、これが神様の栄光のために生きる生き方であります。イエス・キリストもですね、父なる神様にお祈りなさったときに、このようにお祈りなさいました。お授けになった技を成し遂げて地上であなたの栄光を表しましたと、そのように父なる御神に御子イエス様は祈られたんですね。ヨハネによる福音書17章に出てまいりますが、私たちもそのようにですね、御言葉に従っていくとき、与えられた御業を成し遂げていくときに、イエス様の栄光を表していくことができるんですね。神様の栄光を表していくことができます。イエス様がその模範を示してくださっておられますが、ですからイエス様は天にお帰りになる前にも、私があなた方に教えた戒めをね、すべて守るように彼らを教えなさいということをまたおっしゃっておられますね。私たちぜひいつもですね、御言葉に従っていく、そういうものとならせていただきたいことであります。キリストの教えのうちにとどまっているものは父を持ち、また御子をも持つと、それはヨハネが第2の手紙の中で書いていることでありますが、私たちがキリストの教えを守り、またその教えのうちにとどまっているときには、父なる御神、御子なる御神が共にいてくださることでございます。ちょっとですね、第2コリントの3章、そこを見てみたいと思いますが、18節というところでパウロはですね、このように言っているんですね。栄光から栄光へと、主と同じ姿に変えられていく、これは霊なる主の働きによるのであると、そのように言っておりますね。私たちが神様の御言葉にお従いしていくときに、私たちは栄光から栄光へとですね、変えられていくんですね。素晴らしいことはないでしょうか。栄光から栄光へととね、賛美がございますね。ある姉妹はこの賛美が一番好きだとおっしゃっておられましたが、本当に素晴らしい賛美ですけれどもね。私たちは栄光から栄光へと主と同じ姿に変えられていく、素晴らしいお約束ですね。世の中ではですね、こういったことは起こりません。世の中ではですね、物はですね、放っておけば腐ってしまうんですね。リンゴでも食べ物でも何でもですね、置いておけば悪くなっていきます。で、古くなっていきます、腐っていきます、錆がつきます。で、冷蔵庫に入れておいても時間が経っていけばですね、やっぱり腐ってしまうんですね。まあ、それ物理の法則でも言われているんですね。物は放っておけば腐っていく。まあ、人間もですね、まあ、アダムが罪に落ちて以来、この罪の性質というのがありますので、放っておきますとね、やはりどんどん悪くなっていくだけなんですね。まあ、ある画家がですね、イエス様と十二弟子の絵を描きたいと思ってモデルを探していたんですがね、ちょうどいい少年がいたんですね。そしてその少年をモデルにしてイエス様のお顔を描きました。しかしですね、イエス様をその裏切ったユダの顔をどうしてもね、描くことができない。散々悩んでですね、何年も何十年も経ちました。まあ、モデルを探したんですね。やっぱりユダの顔にふさわしい顔の人はいないだろうかと思ってですね、探し続けてようやく見つかったんですね。ああ、ちょうどこの人のような顔がユダの顔だと思って、そしてですね、その人をモデルになってもらって絵を描きました、ね、ユダの顔が完成しました。しかし話をしているうちにですね、実はその人は少年の時にイエス様のモデルになった人であったということが分かったんですね。少年の時にはイエス様のような顔をしていました子供が、何十年も経った後にはですね、ユダのような顔になっていたという、まあ、そういうことでありますが、まあ、しかしですね、本当に放っておけば悪くなっていくんです、この世の中は。しかし私たちがイエス様のお言葉にお従いしていく時に、
聖霊様が働いてくださるんですね。御霊なる主の働きによるのであると、そのようにパウロも言っておりますが、聖霊様が私たちを変えていってくださって、栄光から栄光へと、力から力へと、また恵みから恵みへとですね、進ませてくださるのでありますね。そしてゴールにたどり着かせていただくのであります。まあ、そのような素晴らしい、ね、神様の働きがお一人人のうちに、ね、イエス様を信じるお一人人のうちには与えられております。ね、栄光から栄光へといよいよ変えられていきます。ぜひですね、イエス様の御言葉、御教えに、ね、お従いしていく、そういうものとなせていただきましょう。それが神様の栄光が表されていく道なのでありますね。またさらにですね、私たち未信者の人、まだイエス様を信じていない人に対してですね、まあ敬意を持って接する、ね、尊敬の念を持って接する、そういったことをするときにも神様の栄光が表されるんですね。まあ、世の人々もお一人一人神様によって作られているお一人一人ですから、やはり私たちは敬意を持って接することが大切でありますね。ペテロはそのことを言っております。第一の手紙の3章16節というところでありますが、優しく慎み深く、また明らかな良心を持って弁明しなさいと、そのように進めておりますけれども、その慎み深くというね、それは礼儀正しくという、そういう意味の言葉であります。尊敬の念を持って礼儀正しく、ね、慎み深く弁明しなさい、あるいは証しをしなさい、そういうことをペテロは、まあ、進めているわけでありますが、まあ、そのようにしていくならばですね、まあ、散々あなたのことを悪口を言ったり悪いことをしたりしていた人でも、自分の言ったことをしたことを恥じるようになるでしょうと、まあ、ペテロは続けて言っているんですけれども、まあ、世の人々にもやはりですね、尊敬を持ってね、慎み深く、また優しく、また明らかな良心を持ってですね、明かしていく、伝えていく、そこに神様の栄光が表されていくんですね。今日ある未信者の方がですね、教会にいらっしゃってですね、ちょっと早めにいらっしゃいまして、献金をして私忙しいのでということで帰って行かれました。献金だけして行かれたんですけれども、その方がですね、ある時合同教会がの3人の方々が歩いていらっしゃる時に声をかけてくださったということを先週ちょっとお話ししましたね。なんとね、普通の人たちと違う方だろうか、ね、やっぱり教会の方はちょっと違う、ね、まあ、特にその方、合同教会の人たちはちょっと違うとおっしゃったそうですけれども、まあ、とにかくそのような素晴らしい証がですね、すでに世の中に立っているということは本当に感謝なことだと思いますね。まあ、いよいよですね、そのような恵みの証、いよいよ普段の生活においてもまた立っていかれると幸いであると思いますね。本当に私たちが御言葉に従っていくとき、また世の中の人々に尊敬を持ってですね、礼儀正しく接していくときですね、本当にそこに神様の栄光が表されていくのでありますね。もしも悪いことがあったら恥じるような、そういう気持ちにもなるのでありますね。まあそのようなことも心がけさせていただきたいと思うことであります。この第二コリント3章の次に4章のところでありますが、その15節というところにね、こういうお言葉があるんですね。すべてのことはあなた方の益であって、恵みがますます多くの人に増し加わるにつれ、感謝が満ち溢れて神の栄光となるのである。まあ、お一人一人からですね、伝わるその神様の栄光、それによってこの恵みがですね、いよいよ周りの人たちに及んでいきですね、感謝が満ち溢れていき、そこに神様の栄光が表されると、
パウロは言っているんですね。この4章の少し前のですね、7節というところではまたパウロが言っているんですね。私たちはこの宝を土の器の中に持っている。その計り知れない力は神のものであって私たちから出たものでないことが現れるためであると、そのように言われております。これは今日のテキストと共通する箇所でありますね。私たちはこの宝を、宝というのは何ですか？栄光のキリストですね。イエス様ご自身、それを、そのイエス様の栄光、イエス様ご自身を私たちのうちに、土の器の中にいただいているというんです。土の器、まあ、本当に私たちの体、私たちの肉体は壊れていきます、ね、永遠には続きません、ね、不完全です。まあ、本当にね、このような欠けのある土の器に素晴らしい栄光のキリストのその望みですね、それをいただいている、ね、ご臨座をいただいている。まあ、それはなぜかと言いますと、その計り知れない神様の力、神様の栄光があなた方お一人一人から出ているのではなくて、神様から出ているものであるということが分かってくるということなんですね。私たちみんな弱いものであります。私も本当に弱いものであり不完全なものでありますが、本当に壊れていく体しかありませんしね、本当に短い生涯でありますし、弱いものであります、陰だらけのものでありますが、しかし本当にですね、私たちのこの弱さの中にあるこの宝ですね、栄光のキリスト、それが見えてくるときに、人々はですね、いや、これはあなたではない、神様から出ているのだということが分かってきて、そこに感謝が満ち溢れていき、また神様の栄光となっていくということなんですね。まあ、本当にですね、そのようなことが私たち本当にこの慎み深く優しくですね、明らかな良心を持って接していく、世の中の人と接していくときに、そのようなことになっていきます。恵みが、ね、いよいよ増し加わる、また感謝に満ち溢れていき、栄光となると、神様の栄光となるということがね、起こってきます。まあ、御言葉に従い、また世の中の人にも敬意を持って接していく。そしてまた3番目のこと、それは私たちお互いにですね、ぜひまた互いにイエス様の首輝きをやっていきましょう。イエス様が私の首輝きを追って私から学びなさいとおっしゃいましたが、私たちは互いにイエス様の首輝きを追っているんですね。イエス様の首輝きをお互いに追い合いながら、またこのイエス様から学んでいることありますか。まあ、いよいよそのようにですね、させていただきたいと思うんです。ヘブル人への手紙の10章25節を見ますと、このように進められています。互いに励まし、かの日が近づくのを見てますますそうしようではないかと、そのように励まされておりますね。はい、進められております。まあ、私たちいよいよ共にイエス様の首輝きを追っている者として、いよいよですね、近しく互いに励まし合っていく、そして神様の栄光のために生きていく、生き続けていく、そしてその神様の栄光のための生涯を全うしていく、私たち一人一人とならせていただきたいことでございます。最後に第一コリントの10章31節の言葉を覚えておきたいと思いますが、何事をするにもすべて神の栄光のためにすべきであるということですね。まあ、神の栄光のために生きていくことができますように、またお互いにいよいよ励まし合いながら進ませていただきましょう。お祈りをいたします。天の父なる神様、栄光のキリスト、栄光の望みでいらっしゃるキリストご自身が私たちのうちにいてくださることをありがとうございます。イエス様を信じたときに、このイエス様の素晴らしい栄光、またこの宝を私たちはこの土の器の中にいただきました。神様、この計り知れない力が私たちから出たものではなくて、あなたから出たものであることが明らかになるためでございました。
本当に皆を拝めます。感謝をいたします。神様、いよいよどうぞ御言葉にいつも従いつつ、また世の人々には敬意を持って接しつつ、また神様どうぞ互いに励まし合いながら、イエス様の首輝きを追い合いながら進んでいくことができますように、あなたの栄光のために生きていく私たち人々とならしめてください。あなたのご栄光を感謝し、また皆を賛美し、その皆にふさわしい栄光がいよいよ主に着せられますように願いしつつ、イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。賛美歌9番、力の主を、をご一緒に賛美いたしましょう。お立ちになれる方はどうぞお立ちください。どうぞお座りください。続きまして、感謝の献金の時をお持ちしたいと思います。一言お祈りをいたします。愛する天の父なる神様、あなたの皆をあがめます。あなたの一方的なお恵みによって、私たちは常に良きもので満たされていることを覚えて、心より感謝をいたします。どうか上から豊かに与えられ、委ねられているものを私たちが喜び楽しみ、
またあなたに喜ばれるように用いていくことができますように、御旨を教え導いてください。今御前に感謝の献金をお捧げすることのできる恵みをありがとうございます。豊かに与えられているものを信仰を持って大胆にお捧げすることができますように、私たちをさらに強め、また捧げる喜びを与えてください。どうか御前に集められますこの献金を通して、あなたの御名とあなたのご栄光がさらに大きく広く表されますように、どうか捧げますお一人お一人をも豊かに祝福してください。救い主の御名を通して御前にお祈りをいたします。アーメン。それでは唱詠を賛美いたしましょう。お立ちになられます方、どうぞお立ちください。青い声で願くは我らの主イエス・キリストの恵み、父なる神のご愛、聖霊の親しいお交わりと励ましとが、我ら一同と共に、今も後も、よよ限りなく、豊かでありますように。アーメン。どうぞ座りください。続きまして今朝のアナウンスに移らさせていただきます。今朝はちょっと数が多いんですが、まず1件目です。本日の午後、今まで何度かお知らせしておりましたように、ホリデーランチョンですね、ルーアウと呼ばれます、ハワイのテーマにした楽しいひとときが持たれます。どうぞ皆様お誘い合わせの上、どうぞ集ってください。楽しいひとときを共に、持っていきたいと思います。そして、2件目です。今週は感謝祭が持たれますので、毎週持たれております水曜日午後1時半からの祈祷会、および金曜日の午後7時から持たれておりますZoomでの学びのひとときはお休みになります。今週は祈祷会および聖書会はお休みです。また来週から再開されますので、その時をどうぞ心待ちにして、皆さん集ってください。そしてこの感謝祭の時ですね、主のすべての恵みや守り、また備えなどを覚えて、主に感謝して特別献金を主に捧げたいと思われる方は、このようなきれいな封筒が用意されております。出口のところ、また受付のところにこの献金の袋が用意されておりますので、献金を主に捧げたい、感謝の献金を捧げたいと思われる方、どうぞご利用ください。そして続きまして、来週の聖日からアドベントですね、いよいよ今年もクリスマスが近くなってきました。アドベント対抗節が始まります。それを前にしまして、25日金曜日、この日はたまたまブラックフライデーと言われる日なんですけども、午前9時より礼拝堂および社交室、そして受付のエリアのクリスマスのための飾り付けをしたいと思っております。朝9時からちょっと早いですけども、ぜひ皆さんのご協力をお願いしたいと思います。もしお手伝いいただける方がおられましたら、どうぞ9時に教会の方にお越しくださいますようにお願いをいたします。それから最後になりますが、ミッション委員会よりご協力のお願いです。ホームレスの子どもたちへのクリスマスギフトを募っております。ユニオンレスキューミッションを通して送るということです。締め切りは12月の5日になっているということです。
新しいおもちゃなど大歓迎ということで、特に年長のお子さんたちのためにヘッドフォンや電子ゲーム、アートキット、時計、メイクアップキット、学生服など、それからギフトカードなど、捧げていただけたら助かるということです。そちら礼拝堂を出ました掲示板の下に、箱が用意されているということですので、もしお持ちいただけましたらその箱の中に、お入れいただきますようにどうかよろしくお願いいたします。今朝の口頭アナウンスは以上になります。それでは、最近は朝晩かなり冷えるようになりましたので、皆さんどうぞお体にはくれぐれも注意をされて、健康には留意をされまして、今週も全能の主とともに感謝を持って平安のうちに歩んでまいりましょう。これをもちまして今朝の礼拝を終了いたします。シャローム。